都市ガス株式会社がお送りします。今日はサンマサンド、ある魔法のアイテムでアクセントを加えます。今日の先生は天谷調理製菓専門学校の多田先生です。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。今月のテーマは秋の味覚です。はい、秋の味覚ということで、今回は人気の高いサンマを使った手軽にできるサンドイッチを作っていきましょう。サンドイッチですか。はい、楽しみです。楽しみに。じゃあまずですね、サンマの塩焼き、こちらの骨を外していきます。秋には本当サンマ人気高い。そうですよね、秋の魚といえば皆さんサンマを想像するんじゃないかなと思うんですけど、はい、洋風なこうサンドイッチっていうのがどういう風にできるのかすごい楽しみです。そうですね、はい、骨だけ外していただいて次の工程に進んでいこうと思います。今日サンドイッチということでコッペパンを用意していただきます。はい、はい、ちょっと一手間だけ加えていきます。コッペパンをですねちょっと切り込みを入れまして、全ては切らずにこの状態ですね。サンドできるようにですか。はい、サンドできるように。でこちらを今からフライパンで焼いていきます。バターをフライパンに入れまして火にかけていきます。ここに先ほど切ったコッペパンですね、はい、こちらを広げていただいてここに並べていきます。しっかりとバターをなじませてあげて、ちょっと上に乗せてプレスしてあげることで、あの焼き色がきれいについて、はい、全体的に香ばしく仕上がります。焼き加減を見ていただいて、はい、はい、で裏面も焼いていきます。はい、しっかりと香ばしく焼き上がっていると思います。両面焼けました。はい、では、これからタルタルソースを作っていくんですが、ここで今日のマジカルポイント。今日は奈良漬けと紅生姜を使っていきます。奈良漬けを使うことで漬物のタルタルになり、サンマにより合うようになります。紅生姜を使うことでより味が引き締まり、秋のような色合いに仕上がります。まず奈良漬けですね。はい、奈良漬けをみじん切りにしていきます。今回はこれ何の奈良漬けですか。今日は、きゅうりですね。塩焼きのサンマですので、ここでちょっと甘い酒粕の香りといいますか、はい、それが合うかなと思いますし、ちょうど良くなってくると思います。はい、それでは紅生姜も刻んでいきます、はい、はい、塩気の紅生姜を足してあげることで味が引き締まりますし、これをマヨネーズに和えるとちょっと薄ピンク色になるので、秋の空のようなタルタルソースに仕上がると思います。素敵。それではですね、紅生姜と奈良漬けとマヨネーズを合わせていきます。はい、こちらをちょっと味見していただいて、足りなければ塩コショウ酢で味付け整えてください。はい、それではサンドしていきましょう。はい、はい、じゃあコッペパンですね、はい、こちらの内側にからし、はい、からしをつけていきます。青瀬の魚にはこのからしとかがあの相性がいいので、はい、こちらにサンマを、塩焼きのサンマを置いていきます。ではここにですね、塩焼きのサンマと相性のいい大根をイメージした貝割れ大根ですね、挟んでいきます。色も味も引き締まるような感じですね、はい、ではここにマジカルポイントの、はい、タルタルソースをたっぷりといきましょう。そうですね、せっかくこうたくさん作りましたから、はい、そうなんですよ。こちらを挟んで、はい、完成です。はい、あーもう秋の味覚、サンマを使ったサンドイッチっていうのを初めて見ました。はい、これがどんな味わいなのでしょうか。ではいただきます。うん、もう濃厚な味わいで、サンドイッチをこう口に入れた瞬間にまずサンマの香りと、この塩焼きのサンマの塩味と、そして
周りのタルタルソースのちょっと甘みとかっていうところの相性がすごい合うなっていうふうに思いましたし、あのタルタルソースに使ったこの漬物のシャキシャキ感、そして噛めば噛むほど奈良漬けの甘さ、さらには紅生姜のこの塩味みたいなのも感じられて、本当にいい意味でこう複雑にいろんな味わいが絡み合うっていう、何層にも味わい深いっていう感じがしますね。塩焼きのサンマにはすだちも今の時期あの旬ですので、すだちも絞っていただいてさっぱりと召し上がっていただいたり、ぜひピクニックに皆さん持って行っていただけるといいかなと思います。これから秋の行楽シーズンにもなるので、はい、そういった時にも持って行ってほしいですね。はい、サンマサンド、材料は2人分です。今日紹介したレシピは FBCI と FBC アプリでも公開しています。ぜひチェックして皆さんも作ってみてください。